はい、お疲れ様です。今日もね、オレンタルカリア動画を撮っていきたいと思います。はい、コラボが来ておりますけれども、皆さんいかがでしょうか。今2日目なんですけど、 UR5 行きます。これちょっと怪しくないですか。これもし万が一さ、あの星見台に、イベントをこなせば UR5 に、両方ね行きますみたいな書かれてると思うんですけど、行かなかったらマジで訴訟案件ですよね。はい、今のところ両原価が星3、そして、コモ星3ですね。これ行くかな、ちょっと怪しいような気もするけどね。はい、で今日やっていく内容はですね、この2つのキャラの詳細がね、判明しているので、とりあえず今日は両原価に関しましてちょっとね、まあ、UR5 になるものとして、まあ、無課金でも、今後ね使っていけるだろうということを考えまして、評価、話をねしていきたいなと思います。まず両原価は軍英雄のアサルトね、みんな大好きアサルトでございます。それでこのね通常攻撃のところが、まあ、多くの武将が上段のこの単体で攻撃してみたいな、そこだけなんですけど、下の欄があります。要は攻撃を加えて自身は武勇を1回獲得します。通常攻撃で武勇を獲得するということですね。毎ターン発動上限が1回で、武勇っていうのが戦闘開始時に、このバフを3回獲得し戦闘終了まで持続、まあこれが戦闘開始時にも3つついていると。その状態で通常攻撃をするとさらにこれが1つつくと、まあ、そういった認識かなと思います。でこの武勇を持っている間、両原価の HP が 10% 以下に減ることはない、まあ実質死なないということですね。ただ、それって強すぎるので一撃で受けるダメージが敵英雄の最大 HP の 25% 以上、あとは会心ダメージを累計で3回受ける、もしくは深部ダメージを受けると、この武勇が1回なくなりますと、いうことになりますね。まあ、ですのでここで考えられるのはですね、武勇を貯めておけばですね、死なないと、絶対に死なないでしょう。これ 10% 以下に減ることはないので、武勇が仮に1個でも残ってる状態が続いていればこいつは絶対に死にませんというところですね。ただこのダメージを受けるとか、会心ダメが累計で3回とかっていう条件は、まあ、結構獲得は容易じゃないかなっていう気がしますね。だから最初戦闘開始時に3つあって、その後通常攻撃で溜まっていくにしても、まあどっかのタイミングでこの武勇はなくなるのかなとは思いますね。はい、まあ会心ダメがね3回っていうのも入るし、深部ダメージだって入るしね。はい、まあそういうような、まあ仕組みになっているというのがまずあります。はい、で気力攻撃は、はい、敵単体攻撃ですね。 240% の物理ダメージで敵単体攻撃です。で武勇を所持している場合に、さらに対象に対して区内攻撃を3回仕掛けて1回ごとに 50% の物理ダメージを与えます。だから 150% ってことでしょ。でもし自身の最終命中率が対象の回避率、最終回避より高い場合に、区内攻撃による、防御無視が 50% 上昇、戦闘中武勇が累計で3回消去した後区内攻撃は使用不可となります。まあ本当武勇がある時に輝くという武将ですね。気力攻撃の時に上乗せで 150% の物理ダメージ、まあ、これは固定ダメージではないということですね。こちらの命中率が高い場合に防御無視 50% がつくということになっております。はい、どうでしょうね。強そうではあるけど、この3回武勇が3回消去したっていうのがどれだけ早く起きるかによるよね。だその間に気力攻撃をいかに打つかなんですけど、まあアサルトなんでまあまあ打ちそうではある。はい、まあ、ちょっと使ってみないともうわからないけど、気力攻撃を武勇がある間に打てば、打ちまくれば結構出そうですね。これ上限はあんのか、気力攻撃は打てば打つだけなんのか、はいっていう感じですね。
でパッシブになると3で前衛にいるときに両原価の最終回避が 30% 上がる、後衛にいるときには最終命中が 30% 上がる、毎ターン終了後、あるいは武勇が消去後、両原価はランダムで以下のバフを獲得、最終回避 30% 最終命中 30% 上昇、この2択ですね。いやこれ強いですよね。最終回避が 30% 上がってまた 30% 上がってって、ね、なると毎ターン終了後にどんどん回避が上がっていく可能性があります。永遠と回避していく、そういったムーブも作れる可能性もあるが、まあだからあの武勇は結局どうなんだろうね、まあ、回避が上がればダメージを受けるってことが少なくなるので基本的には無双することが長くなる。だからターン数を稼げば稼ぐほど輝くってことですね、はい、それぞれ累積上限が2回戦闘終了まで持続、はい、っていうことですね。星5のパッシブが回避を発動した後攻撃者に対して区内攻撃を2回仕掛け1回ごとに 50% の物理ダメージを与えて最終命中が 50% 上昇する効果を通過し、かつ対象の気力値を500点低下させる。自身が区内攻撃を発動した後、区内攻撃毎回のダメージ倍率が 5% 上昇、上昇限は 85%、 いやこれは何、かつ自身の攻撃力が、2万点上昇する。まあとにかくこの、まあ、突然この実数値が出ましたけどよく分かりませんが、回避すればするほど火力が出るってことですよ。命中率も上がるし、さらに気力も下げるしっていうことですね。自身の攻撃力も上がるしということですので、まあまとめるとターン数を稼いで回避率を上げることによって回避が成功すればするだけ、区内攻撃が入り、さらに火力が上がる。で気力攻撃も打てば打つほど、まあ、武勇が残っていれば、プラスアルファの区内のダメージが入ります。でさらに武勇が一つでも残っていればこの人自身は 10% 以下に減ることはないということですね。だからそれが起こせればですよ、武勇を一つも残さない、回避率を爆上げできるというムーブが起こせるんであれば火力がやばいですね。ね、死なないし。で死なないってことはどういうことかっていうと、まあ、前列に置いとくとその分攻撃を集められるということなので、他のキャラが、まあ、ダメージを受ける回数が減るということです。ダメージを与えられて、さらに、回避もすればそのダメージを無効にして、さらに火力を逆に返すみたいな、カウンターしていくってことですね。はい、強そうですね。強そうです。で UR になるとどうなるか、敵前衛を攻撃するとき命中するか否かにかかわらず対象にランダムでデバフも与えちゃう、最終火ダメ経験あるいは最終回避ブロック率っていう言葉も出ましたけど、まあとにかくデバフが入ります。UR3 になると武勇が消去するたびに両原価気力500点回復しちゃう。これも強いっすね。 UR5 通常攻撃を通じて累計で武勇を3回獲得した後気力攻撃後に必ず区内攻撃を仕掛けるし、かつ与える最終ダメージが 50% 上昇し戦闘終了まで持続する。通常攻撃はどういうこと、通じて累計で3回獲得、通常攻撃を3回打ったら気力攻撃後に必ず区内攻撃を仕掛けて、最終ダメージが上がる。はあ、まあとにかく火力上がるってことでいいのか。ちょっとなんか複雑ではありますけどね。戦闘中武勇が累計3回消去、これさ、武勇が3回消去した後区内攻撃が使用不可になる、武勇を3回獲得した後気力攻撃に、んどういうことだ、気力攻撃、戦闘中武勇が累計で消去したら区内攻撃は使用不可になります。まあとりあえず火力が上がるっていう認識でいいんですかね。ちょっと複雑で分かりませんね。まあちょっと皆さんも自身でよく文章を読み込んでみてください。まあでも強そうですよね。はい、回避に特化してるので、まあ回避といったら孫権なんですが、あれは確か回避することによって前列の回避率が上がるんでしたっけ、確かそんな感じ。あと気力回復か。うん、だからそれと組ませてもなんか面白いですよね。前衛で永遠回避するパーティーみたいなね。
はい、まあ、ということですわ。いや、これがもし UR5 でね使えるとなると、非常になんか面白そうな編成が作れそう、今までにないような編成が作れそうですね。アサルトでこう回避してってね、なんか新しいですよね、うん、攻撃を集められるタンクじゃなくてアサルトでねやっちゃうみたいな、うん、でこのコモーとの組み合わせでもまた強そうなんで、まあ今回ねコモーはやりませんが、まあ両原価に関しては UR5 で使うことが、まあ、無課金でもできるんであれば非常に強いキャラかなと思いますので、無課金歓喜じゃないですかね。はい、まあ自分もですね UR5 にできた暁にはちょっといろいろ編成もね考えていきたいと思いますので、ぜひね皆さんもコメントや、チャンネル登録や、高評価 など、よろしくお願いいたします。それではお疲れ様です。